一世のせい、こんにちは、ひまひまです。今回はですね、なんと今ここにママがいます。でもママには話したんですけど、なんと私、なんと気になる人ができました。つい昨日らへんなんで今日はパパに彼氏ができた時にしたいと思います。まあ現実的に見て今の段階ではちょっと推しに近い気になるなんですけど、そうじゃなくて彼氏ができたって伝えたいと思います。その方にはすごく申し訳ないぐらいなんですけど、私は彼氏ができたことがないんで、パパにね伝えていきたいと思います。では早速やっていきましょう。レッツゴー。ではちょっと、彼氏ができたって伝えるんだからね。多分ね、あれだよ、おめでとうって言うよ。設定もっと細かく考えないとダメだよ。だってまず私はもう今ちょっと気になってる方は同じ学校じゃないです。なんでもう彼氏も同じ学校じゃないっていう設定でいきたいと思います、学校の子はもう別に、ね、気になってるとかじゃなくて、ただ学校の子じゃない、まあそれでいきたいと思います。ママに動かした。言わなくていいよ、自然と来たとこを狙うんだ。で、これが1カメで、はい、これが2カメです。で、まあ1、2の体勢でいきたいと思います。絶対わかんないじゃん、それ。だってめっちゃ隠したもん、入念に。彼氏ができたらママにマジ行ったことないから怖いな。じゃあ私なんかやってよう。あ、お風呂ね、もうちょっとで沸く。あ、ほんと。うん、まああとね、ほんと2分ぐらいじゃない。シャワーで1回目、今日は。あ、ほんと。うん、マジ腹いっぱい。もう少ししたらちょっと出てくるかな。あ、ほんと。あ、お兄ちゃんも帰ってきた。ほんとだ、おかえり。おかえり、おかえり。先いいよ。あ、いいよ。疲れた。すっごい疲れた。いや、なんかママに言ったんだけど、なんと彼氏ができました。彼氏ができました。え、彼氏ができました。だって高2では高2でって。ちゃうだから私は中学校は絶対彼氏を作るの決めてたの。ただ高校生になって他校なんですけど。タコ、はい、タコ、はい。なんなん、全然そう言われなかったじゃん、だって。いや、そうだね、中学の友達の。知ってたの？違う、じゃ友達のじゃなくて。え、知ってたの？え、てか、いつ、え、昨日できて、実を言うと、ママに言われてなかったんですけど、中学の同級生。そっち？中学の同級生の友達。ああ、だからその友達の紹介みたいな。そんな、まあでもあれか、遊びには行ってたもんね。なんか夏休み行ってたからね。だからクラスでこうみんなで中学の時の同窓会みたいなのをした時にいて仲良くなって、そっからなんかインスタフォローして、DM から LINE に行って、こう、やり取りして、付き合った。大丈夫よ、あんま知らない子なんじゃないですか。うん。だから、ずっと別に LINE とかもしてるし、平気。え、知り合ってどのぐらいなの？ 1 ヶ月。まずいでしょ、そんな。まずくない。怒られるよ、どんどん。怒られる。パパが嫌なだけでしょ。だってパパ、昔から彼氏作んないで。でもさ、高2って言ってたしさ、まだちょっと早いんじゃない？高校生？いや。早いっていうわけじゃない。まあいいんじゃない。それはまあいいんじゃないけど、ちょっとでも、まだ早いんじゃない。高校生で。え、見た顔見たの？見たよね。
イケメン。マジ余計危ない、それ余計危ないって、そういうのがイケメン、知り合ってイケメンなんて危ないよ本当に。イケメンだし、どういう気さつで、身長も高いし、かっこいいし、勉強もできます。なんかもっとさ、あ、そんなのとかやるかと思って、ね、メントイパパマジで昭和だよ考えが。いや、そんなことないよ。いや、いいんじゃないと思うんだけど、なんかさ、なんかね、はい、写真マジイケメン写真があります。ガチイケメンだからね。イケメン見てください。ほな、見てリリアンパパパに似てんな。届くちゃいないよ。だそこだけで優しいよね。優しい、まあ、とりあえずさ、呼べば家にじゃ家に呼ぶ。あ、まあそうだ、パパの家面接をしよう。面接、そうよ、いやいや、あれ面接だね。ご飯食べよう、じゃあ。あー、そうそう、なんでまずいとか言う。馬の骨だかわかんないけどさ、何馬の骨。大事だ、それだって向こうの子からこう暇暇って分かってこう近づいてきたわけでしょ。あ、自分から言ったの。うん、自分から告ったの。うん、告白はあっちからだけど、最初に LINE とかで話しませんかって、その私。意外と言うんだ。いや、でもでもでも悪い人じゃないんだって。すごいこと、本当に大丈夫なんですかね。高校1年生で付き合うもんなんだよ、みんな。別に付き合っても違和感ないし。そうなの、うん、私そんな渋ってる。渋ってるっつうか、渋ってるわけじゃないけど、別にいいでしょ。一個の成長だろ。悲しくていいわけじゃないよ。心配になる感じ。あのさ、マザコンじゃなくて、なんていうんだっけ、シスコンじゃなくて娘コンだからさ、めんどくさいよ。あんまりそういうのはさ、まあ、なかったからね。でもさ、いくつなの。あ、高1か、高1か。え、一個上やん。さっき高1って同い年って言ったっけ。高2、やっぱり年上だったよ。だって今年上が好きだもん。同い年は考えられた。高2ぐらいじゃね、ひまちゃんは扱いきれないよ、多分。いいじゃん、報告されないよりは。しょうがないって。しょうがないよね、うん、パパ的にはね。いいでしょ。もうダメっていうのもないけど、まあいいんじゃないですか。というわけで、これはドッキリでした。ドッキリでした。なんと、まず第1カメ。第1カメ、え、あ、これ、はい、あるやん。で、第2カメ。皆さん、というわけで、はい、どうでした、ドッキリ。びっくりした。まあいいでしょ、こういうドッキリもたまには。よくない、よくないよ、こういうのはダメなドッキリですよ、こういうのは。なんで、だってちょっと気になる人というか、まあ推し寄りの気になる人ができたんで、好きな人が付き合ったっていう体でやってみました。まあでも意外、意外そんな感じ。写真は何誰だ。だからガチその推し。なんだ。はい、というわけで、そういうドッキリでした。どうでした。もうなんか疲れたわ、疲れた。疲れた。だからもうちょっとそのさ、その前段階から言っていてもらわないと。なんて。え、だからちょっと最近なんか友達紹介してもらってるやつ LINE してるんだよ。その辺から言っていてもらわないと、心の準備がね。ドッキリの反省会、まさかのドッキリの反省会されてあの、来年の今頃には多分もう彼氏できてるから、まあそしたら皆さんにも報告しますよ。というわけで、今回こんな感じで終わりたいと思います。今回は今回パパに彼氏ができたドッキリでした。まあ、あの見てる皆さんは、あまりお父さんにそのドッキリは仕掛けないように、はい、あまりね、心臓によろしくないので、はい、はい、まあちょっと、あの、もうちょっと応援してほしいですね、本当に彼氏できたら。いや、だってさ、だってさ、パパさんなんか、って感じだったから。あの、慣れ初めよ、イケメンだからね、なんかそういうちょっと心配になる感じだったから、はいはい、参りました。今回こんな感じで終わりたいと思います。はい、では、次回のひめひめチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。さっきからパパの足がなんかターキーレッグにしか見えない。ガチで。
というわけで、パパはそれを編集するという複雑な父親ですが、よろしくお願いします。されてる、はい。